2つ目のジムがある商用シティに到着したミツは、早速ジムリーダーザクロにバトルを申し込み、琴の活躍によりあっという間にバッジを手に入れた。時間を持て余したミツはそのまま多くの巨石が立ち並ぶ10番道路をイーブイとの運命的な出会いを果たしながら進んでいく。途中数人のフレア団員と戦ったのが少し気がかりなミツであったが、無事石によって囲まれる町石体タウンに到着するのであった。ランラン、ちょこっと収録期間が空きました。第14回目ポケットモンスター Y の実況よろしくお願いします。やっていきます、ミツです。さあ、前回は2つ目のジムバッジを手に入れることができました。ここだね、商用シティでジムバッジをゲットできましたと。岩タイプのジムリーダーのなんだっけ、ザクロだからなんだかっていう岩タイプの、ポケモントレーナーと戦いましたと。で、今ここに来ました。石体タウンという、古代の遺跡を取り囲むように不思議な石が並ぶのが自慢の町ということで、うん、なんかね、この10番道路だっけに石がたくさんあったんですけど、まあその先に到着しましたと。で、見るものが2つしかないんで探索はあっさり進むかなと思うんですが、その前にプチポケモン紹介コーナーのお時間です。そんなに数はいません。こいつらですね。まずは、前回捕まえていたイーブイをブースターに進化させました。お話ししていた通り、コンロですね。尻尾こんなにモフモフしてたんだね。ブースターの尻尾ってそんなに見たことがなかったから、印象はなかったんですが。次、ヤンヤンマを捕まえまして、ディーゼルというふうに名前を付けました。もう何のシリーズで捕まえたか覚えていないんですが、なんだっけな、ハートゴールドだったかな。うん。まあ、ヤンマーとマーボーから持ってきました。ディーゼルですね。で、次、エモンガを野生で捕まえることができました。意外と手がちっちゃかったなっていう印象なんですが、なんかホワイトの時もうちょっとね、手の部分がもうちょっとバサッて広がってたイメージがあったんですけど、こんなんだったんだね。名前はムササです。女の子ですね。次、アルがついにルカリオに進化できました。レベル28。結構時間かかったなっていう感じですね。夏季進化だったんでね。まあ、ひたすら連れ歩いてました。次、ブルーを捕まえました。名前はレッドです。まあ、ブルーだからレッドにしてあげたっていう感じなんですけど。こいつあれなんだね。ノーマルでなくなったんですね。フェアリーになってました。びっくりしました。まあ、ブルドッグから持ってきたんだろうね。まあ、可愛いっちゃ可愛いよな。なんか、図鑑にはなんか逆に可愛いみたいな、そんな逆になんていう若者言葉かわかんないけど、ねえ、そんな言葉を使うようになってたんでびっくりしました。って感じですかね。で、他のね、まだまだ進化できる奴らはレベル25で止めてあります。一回ね、レベル30まで育てようかなと思ったんですけど、野生のモンスターがそんなに強くなかったので、まあだったらもうちょっと先に進めてからの方がいいかなと思って、そのままにしてあります。で、スタメン。相棒が最終形態に進化しました。レベル36でマフォクシーというモンスターになりました。で、炎とエスパータイプですね。なので、まあ虫に、まあ、当番になってしまったっていう感じですかね。あと、エスパーっていうと、悪か。悪タイプに弱くなっちゃったのか。すごい、もう耳がとんでもないことになってるんですが、マフォクシーですね。で、あとは、そうだ。つぐみもファイアローに進化しました。あれだよ、ファイアローっていろんなね、対戦動画で見ますけど、ね、だいぶ強いみたいなんで、期待はしていますが、持ってる技がね、つつく電光石火、火の粉、羽休めっていう、なんとも可愛らしい技しか持ってないんですよね、この子。まあ、なので、これから炎タイプの技であれ、飛行タイプの技であれ、強い技を期待してます。まあ、空飛ぶを覚えさせるんで、そのうちね、それに頼るしかないかなっていう感じはしてます。一応スタメンは全員レベル35で統一してあります。まあ、相棒は36だとしてもね、一応35にしてあります。てな感じで、探索行こうか。よし。あ、地味にですね、服装変えました。赤で統一してみました。上もね、赤いジャケットにして、で、帽子は前から赤ですけど、で、靴をスニーカーに変えて、で、カバンも前回と同じ赤にしてあります。で、ズボンを、まあ、チノパンみたいな感じの、茶系のパンツにしました。さあ、行こう。愛しのポケモンがあんまり素早くない場合には、これ！しっぺ返し。はい。しっぺ返し。はい、はい、はい。
疾病会社の技は相手より後に出すと威力が2倍になりますぞ。石は風化しにくいからね、永遠のシンボルとされ不思議なパワーを持つと考える人も多いな。たけしが喜びそうだな。もしくはオメガルビーのダイゴ。ウィッシュ。あら、あなたたちも列席を見物に来たの？ポケモンに不思議なパワーが注ぎ込まれるといいわね。まあ正直石には興味ないんだけど、そんな坊ちゃんみたいなね、趣味は持ってないけど。なんだこれ。あー、アイテムがある。これなんだこれこの広場なんだ。ここでポケモンバトルができるようになってんのか。ん？あ、フレア弾だ。石体タウンは石の町。すごいノリノリだったな。ここは？お邪魔。あ、これがホテルか。石の町石体に佇むホテルマリンスノーへようこそ。あなたは？アラマン、アサメタウンからわざわざありがとうございます。ん？なんだ？あなたのマフォクシー、私も好きだよ。私と同じポケモンが好きな人だと嬉しくなるし、私と違うポケモンが好きな人は気になっちゃう。こんにちは。はい。ブーン！みんなトリミアン持ってんだな。なに、トリミアンが今ブームだな。誰もいない。あ、これ多分上で大パワーをもらうんじゃないか。いた、メイドさん。カラスはとっても広いです。あれ、この人前にもどっかいなかったっけ。なんかあったような気がする。ちょっと太ってしょんぼり。太ってるか。そんなことってあるけど、それも元気になるスパイスだから、君の連れているポケモンにしょんぼりボンをプレゼントよ。ミツはしょんぼりボンをもらった。ん？しょんぼりすれば足取り重くなっちゃう。しょんぼりボンを見たらそんな気持ちを吹き飛ばしてね。なんか勝手に今俺相棒に身につけちゃったけど、どうなったんだ。特に様子は変わってないのか。しょんぼりボン。しょんぼりした気持ちを思い出して人生のスパイスとなるリボン。相棒しょんぼりしたことあんのか。まあいいや。で、隣にどうせいるんだろ。いた。さて、こっちは、あれ、こんな外に出るような場所あったっけ。今のホテル内に。あ、ここか全然関係なかった。アイテム、タイマーボール。って言っても今のところモンスターボールでポケモン捕まってるからな。多分あれだな、伝説のポケモンとかが出てきたら必要になってくるかな。まあその頃にはハイパーボールも手に入ってるだろうから。まあクソ、いけない、向こうか。って言ってもな、スーパーボールでさえまだ使ってないからね。まだまだ先の話だね。柔らかい砂、地面タイプかな。うちにはいないな。ん、お邪魔。ん、変わらずの意志を持ったポケモンはどうしてだか進化しなくなるの。たくさんありますから、あなたにも分けてあげます。はい、どうも。使ったことないけどねこれね。そうだな、そっちの石の方が欲しかった。ここいら一帯には古い歴史があるらしくてね、詳しくはホテルのガイドさんが教えてくれるはずだよ。え、教えてくれなかったの気がするけど。ん、どうも。おい、遺跡を調べるなんてあなた渋い趣味の旅人だね。そうか別に渋くはねえんじゃねえか。石しかない？なんなんな、列席の凄さが際立つように他のものがない町なんだ。あー、なるほどね。景観を壊さないようにしてるんだね。石体タウン、静かな石は大いに語る。誰かいる。どうも。というわけで、10番道路の列席は石体タウンへつながるように並べられてるんです。最近商用のジムリーダーザクロさんも調べていますが、詳しいことは分かっていません。これだけ多くの巨石をきちんと並べさせた3000年前の人、すごいな。ポケモンの力でも借りたのかね。宇宙人の仕業でしょ、絶対そうに決まってる。あ、まだここ通っちゃいけないのね。結局はよく分からない、世の中そんなものばかりだな。この先は何があんの。あ、この先が11番道路ね。じゃあこの町でのイベントをこなさないと通れないんだな。ん、この家は入れないのか。アイテムもないし、すごい。ん、いいか、俺たちフレア団は10番道路の列席やとんでもないお宝を使ってハッピーになってやる。
世の中は力を持つやつがスマートに勝利するのさ。なぜ宣言したなぜ宣言してたんだ。ん、ミツ、フレア団来なかった？来なかったというか、なんか俺の方で向かって叫んでたけど。来たけどっていないよね。その先行き止まりなのにフレア団なんだか不気味ね。わざわざ俺に話しかけるためにここ来たんだな、このぐるーっと。もうなんかめんどくさい街だな。よいしょ。で、おお、なんだこれ。謎のパワーを放出すると言われている古代の石、3つあるよ。なんかトライフォースとかみたいになるんじゃないか、これ。すごいな。ん、お邪魔。ん、おっさん。ポケモンを探し求め3000年さまよ。そんな男の話を聞いたか、到底信じられんねえな。3000年、もはや人間じゃねえな。ゴミ箱一応見とくか。おっさんのベッドなんかどうでもいいわ。はい。町はこんだけかな。あとは家があるだけだもんね。じゃあとりあえず追いかけてみよっか。いいね、赤が似合うね。赤っていうか上着はこれ赤茶っぽいけど。ね、この先は？うわ、なんだこれ。古代の遺跡？ん？行き止まりじゃん。何もないよ。ん？え、こんだけ？こんだけ？マジかよ。なんだ、フレア団と戦うんじゃねえのか。あ、これで、あれかな？こっちに行けるようになってんのかな？そうだよね。お姉さんここにいるもんね。あんたは列儀について詳しい話が聞きたいならホテルにおいでよ。はい。お姉さんとホテル？はい。ああ、ガイドさんって、この人のこと言ってたのか。はい。10番道路に並んだ石、巨大なものは高さ10メートルを超えていてね、そんな石が数キロにわたり何百個もそびえ立っているのさ。何百個もあったかな。そりゃ多くのポケモンに助けてもらえば作れるだろうが、そうまでしてなぜ作ったのか、その目的は分かってないよ。大昔の戦士のお墓とか、一族の記念碑といったり、生を、ん？命を生み出す儀式のため並べられたとの説を大真面目に語る人もいてさ。私は普通にカレンダーじゃないかと思うけどね。カレンダー？ほら、よくあるでしょ？天文学で星の動きを調べるために石を並べてさ。ああ、謎ばかりある石だけど、石には不思議なパワーが宿ると信じられているからね。ポケモンや人を見守ってくれるお守りになればいいわね。そういや、お隣、シャラシティにも不思議な石があるんだよね。あ、これで、右側の方に行けばいいのかな？なんだ、あっという間に終わったぞ。じゃあ行こうか。ん？ちょっとルカリオ！またか。こんにちは。ジムリーダーだよね。あ、5番道路のトレーナーさんだよね。ぬおーん！多分なんだけど、ルカリア、ルカリオ、あなたと戦いたいって。よかったら相手してくれる？2匹のルカリオ、あなたを気に入ったのはどっちかわかる？ほう。おい、ジムリーダーが戦い仕掛けてきたぞ。ジム戦じゃないだろうけど。ルカリオ。頼むぞ、相棒。おぉ。かっこいいぞ、たたずまいが。じゃあ、マジカルフレームやってみよう。魔女っ子みたいな。一撃！まあ、このレベル差じゃそうだろうな。もう一回ルカリオ。君のルカリオは何もすることなく終わっちゃうと思うぞ。はい、もう一回マジカルフレーム。魔女っ子マフォクシーだな。終わった。ジムリーダーに勝ったよ。自慢のルカリオコンビで全く歯が立たなかった。ダブルバトルでもよかったんじゃないか。うわー、なるほど。ルカリオが気に入るわけね。ねえ、私がシャラシティのジムリーダーなの覚えてる？はい。この先の洞窟を抜けたらシャラシティだからよろしくね。はーい。ポニーテールの女の子だ。金髪美女ってやつだな。11番道路、ミロワール通り。なんか洞窟を抜けたらとか言ってたけど。なんだ？うつしみの洞窟？まっすぐに切り立った岩の壁面が鏡のごとく人やポケモンを映す。すごい、ナルシストにはたまったもんじゃねえな。ミロワール通りだって。ん？ツルツルの石ってああなるのか。
はあ、川に投げたらすごいピョンピョンピョンっていくんじゃないか。はい、トレーナー戦。肉体、精神、感情のすべてのチャンネルを使います。チャンネル？あ、なんだ？ホログラムメール。また来た。なんだ？お、博士だ。いやあ、もうすぐシャラシティに着くんじゃないの？なんでわかった？お前監視してるな。すごいね。ポケモンとカラスを巡る旅は順調だね。俺が多分ね、あの、選ばれし子供たちの中で一番ポケモンを集めてる自信がありますよ、博士。そうそう。シャラシティには、メガ進化に詳しい人。すごいな。左手めっちゃくるくる回してんな。その名も、メガ進化親父って人がいるんだ。はじめからその人に聞けばよかったんじゃねえか、博士。俺らに旅させないで。みんなにも連絡しておいたから、よければ訪ねてみるといいよ。その左手の動きは何だったんだ。めっちゃぐるんぐるん回して、ループザループやってんじゃねえかって感じだったけど。またイヤギリか。の前に野生ポケモンが気になるな。なんか出るかな。おー、なんだ、リーシャンだ。リーシャン。リーシャンって何タイプだっけ？覚えてないぞ。ちょっと怖いからここはザケルにして、スリスリでまひらせよう。ゴーストとなんだっけ？あれ、ゴーストだけだっけ？エスパー？飛行ではなかったような気がするんだけど。スリスリ。よし、オッケー。よーし、いいぞいいぞ。騒ぐ。リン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 。もういっちょん。ドン。よし、オッケー。これで捕まるね。うるせえ。さあ、行くぜ。あ、やべえ、モンスターボール3つしかないや。買ってこないとな。レベル21だったかな、今。オッケー。ちょっとモンスターボール買ってこようかな。パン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 。あ、エスパーだけか。リーシャン、鈴ポケモン。飛び跳ねると口の中にある玉があちこちに反射して鈴のような音色となる。あ、ほんとだ、口の中に玉入ってんじゃん。よく見ると。へぇ、リーシャン、鈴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 。じゃあ、ベルちゃんにしてあげよう、ベルちゃん。ホワイトにベルって言ったけどな。よし、送っておきましょう。おお、嘆き、顔ドアップ。ちょっと気持ち悪い。ちょっと気持ち悪いんだが。え、嘆きってこんなでかいんだ。へえ、ホワイトとかブラック積むときには気づかなかったけど。嘆きが出るということは打撃もいるんだな。へえ。いてててて。うおー、結構食らうやん。マジか。とりあえずまひらせて。マジか、嘆きってこんな大きいんだね。びっくりだわ。10万で死なないかな。石化にしとこうか。ドン。まあ、捕まえるなら慎重に行きましょう。怖いからね。石化。ドン。あと 15? 地球投げ。石化。ドン。あと一発は無理だね。ザケルーギャースああ。やられた。じゃあ相棒に戻そう。じゃあ。買ってきたモンスターボールで捕まえましょう。ちゃんとね、プレミアボールが欲しいから10個買ってきて。さあ、入るかな？全然ダメー。確かにこいつは捕まりにくいイメージはあるけど。もうちょっと呼ばらせた方がよかったかな。はい。まあでもいけるな。いけるいける。捕まえよ捕まえよ。モンスターボールで。
ほーらね、いけた。投げき。投げき。柔道ポケモン。自分より大きな相手と出会うと無性に投げたくなる。強くなると帯を取り替える。無性に投げたくなるって。ジャイアンよりひでえな。はい、谷です。谷。で、打撃を捕まえたらひらがなで谷にしておこう。よし、捕まった。ニドラ、メスの方を捕まえました。群れで出てきて、メスが一匹だけだったんで。多分メスの方がレアなんだろうな。この Y のデータだとね。ニドランメス。毒針ポケモン。小柄でとてもおとなしい。襲われると小さな毒針を使って戦いを守る。最近よく噛むな。じゃあ名前つけましょうか。前、なんかのデータでニドラン、オスメス両方捕まえて2匹とも人参っていう風に名前つけてたんですけど、同じ名前だとね、ちょっと面白くないんで。じゃあ、人参を英語にしよう。じゃあ、この子はキャロちゃんにしようこう。で、オスを捕まえたらロットくんにしよう。やっぱり出てきたね、オスメスね。オッケー、オスも捕まえたぜ。昔なんかアニメでさ、ニドランオスメスの恋の話あったよね。お隣さん同士で、ね、ニドランとオスメスをそれぞれ飼ってたんだけど、なんか、飼い主は、ね、お互い仲が悪かったんだけど、ニドランオスメスが恋をしてどうのこうのみたいな話はあったよね。ニドランオス、毒針ポケモン。耳が大きく、遠くの音を聞くときは羽ばたくように動く。怒ると毒針を出す。ニドランオスメスってこんなに可愛かったっけな。なんかゲームボーイの時のイメージがあるからな。さっき言ったように、ロットくんだね。はい、オッケー。まあ、進化した姿はさっき見ちゃったからな、野生で。よし、じゃあ今回はこの洞窟を抜けて終わりにしようかな。ちょっと長くなっちゃうかもしんないけど。うつしみの洞窟。ん。やった、ローラーブレードダメだって。やっと 3D スティックで動かせるよ。やったぜ。ありがたいぜ。お、ユニランだ。まん丸だったから最初ビリリ玉かと思って。こいつはエスパータイプですね。さーてどうしてくれようか。ホワイトの時かな？パーティーに入れてたよね。ピカピカー。メザパ。うん、大して効かない。スリスリー。横取り？よくわからん。ドン。よし、あと一発入れてモンスターボールだな。はいはいはい。よし、オッケー。今更甘えても無駄。よし、じゃあさっさと使っちゃいましょう。セル、カモン。よし、オッケー。おかえりセル。ユニランを捕まえました。まあ、詳しくはホワイトの実況で。ユニラン、細胞ポケモン。サイコパワーを放出して襲ってきた敵を撃退。テレパシーで仲間と会話する。へえ、こんなとこにもサイコパワー。よし。じゃあ、ひらがなにしようかな、今回は。せーると、はい、なんだろう、ここはエスパータイプのポケモンが結構いんのかな。お、ダンゴロだ。こいつは岩だけだっけ、地面もあるんだっけ。となると下手にザケルでやるよりは路面がまひらした方がいいかな。ズッツキドン。
じゃあしびれこな。本当にあれだね、昔のポケモンばっかり出てくるんだね。って、やだちょっとやめてちょっとふざけんな、てめえ。くっそ。地面入ってたような気がするんだけど、岩だけだっけ、こいつ。あ、よかった、岩だけだ。よし、オッケー。あ、だったら、いいね。くそ、一発で路面持ってかれたんだけど。ドン。実機。意外と攻撃力あるんだな。ドン。これで捕まるかな？てか、普通にあれか。野生のモンスターのレベルが上がってきたのか。はい。お、これは捕まるフラグ。イェーイ。よし、ダンゴロ捕まえました。って言っても、こいつは通信交換でしか最終進化までいかないからね。残念ながら、最終進化は見れませんが。ダンゴロ、マントルポケモン。100年前の大地震の時に地割れから発見された体内にエネルギーコアを持つ。こいつ名前なんだっけな、忘れちゃったな。確か大ゴロだったの気がするんだよな。ホワイトの時に捕まえた覚えがあるんで。違ったっけまあいいや。ん、バリバリバリアートも野生に出てくるってイメージはないんだが。じゃあ路面死んだからザケルで行こうか。ちょっとザケルも回復してあげないと。光の壁。じゃあスリスリ。バリアード女の子。アンコール。せっかれ体力削ろうと思ったんだけど、まあいいや。じゃあいいよ、スリスリ。あと一発いけるかな。ドン。よし、オッケー。これで投げる。アンコール中ってこうやって投げたら平気なんだね。なんか連続して技出さなきゃいけないみたいなイメージがあったんだけど、強制ではないんだね。戦う場合には同じ技しか使えないってことなんだね。てか何気にモンスターボール外れてよね今ね。よーし、オッケー。まだまだモンスターボールは使えるね。ただちょいちょいモンスターボールから出ちゃう時があるんで、多分次の草むらあたりからはスーパーボールじゃないときついような気がしなくもないな。バリアード、バリアーポケモン。人を信じ込ませるのがうまい。パントマイムで作った壁が本当に現れるという。それパントマイムじゃねえな、もはや。だって、パントマイムって壁がないように見せなきゃいけないんだから、壁があっちゃ意味ないよな。じゃあ、お手伝いさん。サトシのお家のお手伝いさんだからね。居候っていう名前でもよかったかもしんねえけど、ちょっとそれはかわいそうだからやめといた。ん？何これ？メレシー？なんだこれ？性別がない。大体さ、そういう性別がないポケモンって鋼とかさ、電気タイプが多いよね。コイルみたいなね。あとは、ゴーストタイプか。ステルスロック。岩か。まあ、交換するつもりはないからいいんだけど。うわ、全然効かねえ。まあ、ほっぺスリスリだから当たり前かもしんないけど、角バル。何これ。攻撃。石化。岩だな。岩か、鋼っぽいけど。うおー、ちょっと撃ち落とすやっても意味ないよ。じゃあ、10万。10万じゃ死んじゃうかな。このレベル差だしね。ちょっとやってみっか。よし、残った。オッケー、いいよ。こいつは何なんだこいつは何なんだと言われたら。
武蔵と小次郎が出てきそうな。オッケー、なんか捕まったぞ。メレシ、初めて見るポケモンだな。なんかやっとそういうポケモンが出てきたよ。なんだろうなんだろう、岩な気がするけど。岩と、へえ、岩とフェアリーだって。メレシ、宝石ポケモン。生まれてから数億年の間地底で眠っていた。洞窟を掘るとたまに出てくる。へえ、メレシ。メイシー、メイシーってなんかネズミいたよね。知ってる人いるかな。なんだっけな、なんか教育番組かなんかのねやつやってたよ、ネズミ。メイシー、メイシー、お友達みたいな。やっと出たー。ほとんどカットしました。まあ中の探索を全然できていないんで、また収録外のところで探索をしておきますが、とりあえずポケ戦だな。で、休んだから今回は終わりにしよう。急に下画面がシャシャリ出てきたぞ。いやー疲れた疲れた。もう出口にね、たどり着くことだけを目標にどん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 洞窟内を進んでいたんで、全然探索はできていませんが。よし、じゃあ今回はここまでにしておきましょうか。いろんなね、ポケモンもまた捕まえることができました。で、なんとかこのね、今、たどり着いたシャラシティに着いたので、さっきのなんだっけ、ローラーブレード履いてた女の子とジム戦ができるはずなんで、シャラシティジムもできれば見てみたいなとは思うんですが、なんかいろいろあるっぽいね。じゃあとりあえず次回までにこの、うつしみの洞窟もうちょっと探索をしてみたり、あとは11番道路でね、いろいろポケモン捕まえたかったんで捕まえてみたい。で、あとはレベル上げもいけたらなとは思っているんですが、また様子見で収録の準備をしておきたいと思いますので、よろしくお願いします。よし、 Twitter とブログやっております。ぜひ覗いてみてください。ではまた次回の実況の方でお会いしましょう。バイバイ。